ゆうきはいつも遅刻ギリギリなのだ。友達から最強の目覚まし時計として新しい目覚ましをプレゼントされた。この目覚まし、ただの時計じゃない。設定時間になると部屋中に大音量のカラオケが鳴り響く仕組みなのだ。初日、ゆうきはこれなら絶対起きられるとウキウキで眠りについた。ところが翌朝、目覚ましのカラオケが鳴り響くとゆうきは眠りながら歌い始めてしまったのだ。家族が慌てて部屋に駆け込むと、そこには眠りながらミニコンサートを開いているゆうきの姿が。家族は笑いが止まらない。ゆうきは遅刻はしたけど、その日から眠りの歌姫として家族に大人げになったなのだ。最強の目覚まし時計は予想外の才能を引き出してくれたのだったなのだ。